のアイデアをどんどん。Yeehaw!
から。それじゃあ、セーブしたいデータの、戦争は今では昔とは全く違う。テロリストやイカれた連中が世界を無秩序にしたんだ。戦争が始まる前に止めるんだ。丸1〇〇時にシンクロニシティラインを越えた。まずいことになってるよ将軍。詳細を報告しろ。ハック、震源地はクリミア。第1点、スイス銀行から大金が流れ込んでる。第2点、未確認の軍隊が突然出現した。彼と関係があるのか。証拠があるかといやノーだ。勘で言えばイエスだね。続けろ。旧ソ連製の生かした武器がテロリストの訓練キャンプに送り込まれてる。それから行方不明のパイロットニック・アーノルドから通信が入った。確かに危険な動きだな。アンドレア、疑わしい人物はユーリ・バチズノフ、元 KGB 長官でコードネームシャドーマンは彼だとみなされてるの。最悪のケースが予想されるわ。とにかく戦争が始まる前に阻止しないと。詳しい情報はストライクネットでダウンロードしろ。攻撃する前に奴らの耳を封じろ。誰が撃ったんだ。
Thank you.
ファンタジーシュミュレーションブリガンダイン、迫力のポリゴンユニットが激突する戦略級シュミュレーション。ここに始動、戦乱の大陸ポルセナを舞台に壮大な戦いのドラマが今幕を開ける。頑張れ森川君2号。ようやく頑張れ森川くん2号が出るらしいむ。このゲームはピットと呼ばれるプレイステーションに住む仮想のペットを育てるゲームです。ピットは私たちと同じように食べたり休んだり喜んだり嫌がったりといった感情も持っています。またいろいろなことを学習することもできますが、我々人間に比べればとってもおバカさんです。ピットは放っておいても一人で遊んでいます。時々わけのわからないことをしたりもしますが、好きに遊ばせてあげてください。そうそう、ステージには8個の AI チップと呼ばれるボールを隠しておきました。ぜひピットと一緒に探してみてください。